ビキュー。はい、こんにちは。こんにちは。はい、今日なんですけど、はいはい、日大 VS 法政大学の試合を流していきたいと思います。おー、なんで、はい、なんで？これはね、なんでかって言ったら、あ、この試合、まず、入れ替え戦の試合なんです。うんうんうん。あの、日大対法政。俺らが、あの、一部に上がった時の試合なんだけど、あ、これで一味に上がったんや。そう、うん、もうめちゃくちゃ大事な、もう俺の人生が変わったと言っても過言じゃない試合なんやけど、うん、なんでこのタイミングなんだってことだよね。うん、そうそうそう、うん、明日、日大入れ替え戦です。おー、なるほどね。はい、そう、なんかね、日大、まあサブちゃん見てくれる投手はね、分かると思うけど、今回の秋リーグ11位で、一部ね、うん、一部11位で入れ替え戦に行っちゃったんすよ。はいはいはい。それで、明日青学と試合するんやけど、うん、ちょっと頑張ってほしいなっていうエールも込めて、うん、このタイミングでやっちゃおうかなと思って。入れ替え戦はね。そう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 。なるほどなるほど。この試合はね、まあ日大の俺らからしたら、日大のね、この当時の人からすると、もうすごい感慨深い試合なんやけどね。うん、まあタイミングがちょうど良かったけ、ちょっとやろうかなっていうことで、はいはいはい、あのこの動画をやってます。なるほど。はい。これはじゃあ2年生の時か、小田子が。そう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 。秋。秋。ポー！トヨタの小田子やね。そう。これ、1セット目ね、ちなみに。うまかったね、ヒロトさんの今、クイックに引き付けて。うん、ヒロトさんうまかったね。そうだけ。日大の。そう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 。コーチ。の今そうだけで、ね、ヒロトさんのこと知っとう人は、今コーチしないけど、この人の現役時代の試合が見れるということやけね。ってことは、法政のセッターはこれ、長谷川さん？あ、そう。うまいもんね、長谷川さん。うん、長谷川さんは、ちなみに紹介しておくと、大道特殊校で今やってるんですけど、梅昇にやったよね。うん、高校生の時言った梅昇でやっとって、藤中健也さんと同期です。うん、そうだね。だから、まあ全国制覇ももう何回かしてるっていう感じの、えぐい人ですね。2年の時にさ、うん、優勝したよね。インターハイ取った。インターハイ優勝したの。インターハイ取って、あの大堀に勝ってんの。で、インターハイ取って、その後とかは勝てんかったけど、自分らの代の時に国体が山口国体やったよ。あったよね、そうそうそう。その時も優勝しとる。なるほどね。で、この今、左で打ってきた人が、もう一人、宇部翔の左利きの人。ね、何人さんやったっけ？何やったっけ？田中さんやったっけ？田中とかいう名前やったよね。名前忘れたな。でも覚えとる左利きの人、うん。で、とりあえずだけこの、長谷川さんと、うん、もうなんていうの、めっちゃ、あれだよね、相性がいいんだよね、うん。もうコンビが完璧で。だって長谷川さんの時の上城の春子、うん、鎮西、上城に負けたもん。あ、俺ら1年生の時。そうなんや。うん、まあ、上城強かったけど。上城強かった、うん。なるほどね。で、ちなみに日大は、杉田どこ？杉田。杉田はね、一応ベンチ温めとるね。一応ベンチ温めとる。ベンチ寄るんや。そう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 。うわっ！あら。あ、ワンチしとったやん。ネッチ？ネッチやね。ネッチか。ラッキーやね。そうだ、日大はセッターが広瀬さんやろ。うん。今、日大のコーチしてます。で、キャプテンの人が、まあ、当時、キャプテンでエースやった石井さん。はい。この人がね、すごいよ。今、光栄のね。うん。身長175ぐらいだけど、うん、3メーター37ぐらいあって、でもスパイク見てもらったらバケモンっていうのが多かったの。このね、まあ、1セット目かは分からんけど、もう4セット目、5セット目とかは、もう、やばい。止まらん。で、今、J テクトから今季サフィルバに移動した、今、レフト。これ、今から打つのが、コーリですね。コーリもめちゃくちゃ高いでね。っていう感じかな。まあ、大体そのみんなが知ってるところ。知ってるところで言うとね。で、法政のリベロが、今、富士通のリベロかな。そうなんや。うん、法政のリベロもマジでうまいよ。まあ俺らの同級生なんやけど、世代で言ったらほんと一番うまかったと思うぐらいうまい。あ、富田何やっとんねん。見たことないけど、そう言いよったね、法政のリベロ同級生めっちゃうまいって。そう、多分俺らの世代、多分っていうかもう絶対やねん。高校どこ？高校は習志野。習志野。うん。だけどさ、俺らの一個上がさ、井上渉さん、伊賀さん、あと、誰だっけ？あ、トモさんか、うん、が、その、やっぱ全国で3本指、リベロの中でリベロがレベル高い年やったんやけど、それに付随するぐらいうまかった。へぇ、うん、太一よりうまかった。
あー、まあそうか、 V リーグやったけ、あれやけ、その大学に来てないんで分からんけど、でもほんとそれぐらいのレベルよ、マジで。だって高校時点の時って別にそんなさ、名前があらしいね。え、でもなんか俺ら関東じゃないと分からんけど、うん、やっぱ関東の中ではすげえこいつやべえなったらしい。そうなんや。え、ドリマとかおったんかな。いや、おらんと思う。おらんねや。うん、確かにね、おっても、そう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 、ね、そんだけさ、うまいんやったら、うんうん、おってよかったやんね。そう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 、でもおらんかったね。だから、だって俺も知らんかったよ、ね、で、これで、戦うってなってから、うん、バリうまいやってなった。そうなんや、うん、マジですごい。レセプションとか安定してるしね、オーバーもできるし。今は知らんけどね、この当時はね。今まだ現役でやるよね。今も現役でやるよと思う。これあれ9番ケンスさんじゃない。誰ですか。法政の9番は全然の敗戦ですね。俺たちの敗戦、うん、一校やってね、一校のぐらいですかな。おお、ケンショウさんの体格論。そう、なるほどね。うまかったよこの人も。なんか結構やられたよ、ね、そう、なんかボール扱いうまい感じの、うん、なんトスとかも上げれる。なんか普通に器用よ、うん、動きがまず器用やもん。そう、うまかった、うん、2セッターやっとったんや多分元々。あ、そうなん。それだけね、セッターもできて、はいはいはい、パスとかめっちゃ綺麗やもん。うんうんうん、しさ。あ、うん、あれがおるよ、榎本。あ、榎本試合出とん、うん、出とん。今ミドル、ね、今、いやいや、サイドサイド今だけレフトに呼んで。榎本サイドしようと。オポやったじゃない。オポクイック入るよ、ね、今ダブルクイック入ってるよ。14番うん、14番で、だけどレフトが今打った人と尾形さん、はいはいはい、に、オポに多分その榎本で、センターが別の人2人。そうなんや、うん、だ今ダブルクイック入っただけだけど、ほらだけど今レフトにおるやろ。おー、いいの。小田子、小田子よく回っていく。榎本はちなみにね、同級生なんですけど、うん、北海道のね、うん、北海道だよね、北海道、北海道出身で、全日本中学選抜の時にね、ちょっとだけ一緒のチームになったんで、うん、まあ友達みたいな感じですね、うんうんうん、もう全然でも絡みないね。あ、もう今はさすがにね、全然連絡とか取らんけど、まあエヴァン話せやるとね、うん、だけ法政はこの時だけ一部の11位よね。一気やね、長谷川さん。長谷川さんマジうまいよ、すごいよね、マジさ。なんか、うん、俺もその高校の時に結構なんて参考にしとったというか、うわ、うまいなぁ、この人と思って。あ、だけど練習試合しとったよね、宇部翔太。よくしとった、よくしとった。だけど、そうよね、目の前で見とうもんね、どんなん上げるかとか、うん、そうそう。この、なんていうの、C の一人時間差とかさっきしとったやん、うん、そんなのとかも高校の時からよくやりよったよ。あ、そうね。もう一人のセンターはさ、B 入って前線に入るみたいな一人時間差とか。あー、あの駒沢の人だ。なんか宇部のそう、センターの人、名前忘れたけど、あ、大野さん、大野さん、大野さん、駒沢におって、やばかったよ。なんか西村さんという人もおらんやったっけ。西村やったっけな。大野さんと思うよ、そのセンターの人やろ、うまい。あの人だってやばかったよ、だって B クイックばっか打ってるよって言ったけど、うん、あの駒沢ってここで打ったり、ここで打ったり、もう打つ箇所が10箇所あるみたいな言われたよ。だけど一部でも駒沢ってそんな当時めっちゃ強いわけじゃなかったっけ。もうその人にブロック2枚3枚みたいに付き合ったよ、一部の人は。中国人みたいなのおったよね。あ、そうやったっけ。なんかね、レフトね、上でしょ。あの人は関西の方行ったよね。っていう感じやね。うわ、懐かしい。このだけ入れ替え戦の動画さ、うん、超何年ぶりかに見るの。これな、フル行ったと。そう、これフル行ったよ。で、ちなみにまあフルセットで俺らギリギリ勝ったんやけど、だけ1セット目、4セット目、5セット目ぐらい取れるの。だけど2、3取られるやん。1セット目取れるよ。兄さんと取られてやばいやばいってなって、4セット目も向こうマッチポイント取ったりするよ。終わったーって思ってから、そこからでもギリギリ勝ってみたいな。すごい、これドラマすごいよ、まあ、俺らはその当事者やけさ、うん、5セット目とかもさ15点マッチやん、うん、3-0か4-0ぐらい走られるよ、うん、やばいやばいやばいってなってからそっから逆転しとくよ。うまっ。今ワンハンドやろ。長谷川さんこういうのやるんよね、うん、そうだけど法政はなんか全然弱くないよ、うん、なんかでもなんか11位で、だから法政はだけどこの時高さとかあるチームじゃないで、うまいのみんな、うん、だけど俺ら的にはなんか苦手なチームなんやけどね、もう気合いよね、ここに関しては。
うまいね、うん、バレーが。まあ大学生ですから、まあそうやね、言うても。まあだけどみんな結構トップの人やけどね。だって宇部翔、であのレフトのさ、もう一人の尾形さんの体格の人も、今から打つ人ね、もう、習志野なんや。習志野が強かった時の。習志野から結構法政行くんや。そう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 。今は知らんけど。あ、でもあれやんね。高橋慶範君とか。今、法政におるけん。あ、じゃあ。未だにパイプあるんかもね。つながりがね。うん。鎮西もパイプあるもんね、法政のね。鎮西よく行くけね、法政。今もいると思うね。あ、そうやね。行っちゃったし。これうまいの。今見せて。チャラいな。長谷川さんマジでね。そう。もうチャラい。だってさ、お、お、16、12で勝ったね。やばいやばいやばい。みかん食べんと。もうこんなに話しよったら。どれがいい？これ。俺が。これみかんさんやね。うん。正真正銘の。正真正銘の。なんか。大体さ、みかんでドーンって入っとんやん、うん、なんか氷しちゃったやん、うん、だけど俺がもう美味しいやつ厳選してきた。確かにうまそうやもんね。うん、それ多分これはね、ちょっと一緒、今回はまあ間違いないんじゃない。この間みかんと思ったらオレンジでしたじゃあ、剥いていきます。はい、16、12で今、日大勝ってます。これあれやんね、うん、本当はこの乳首みたいなとこから剥いたら綺麗に剥けるよね。あ、そうなん。え、こっちから剥くけどさ、ほとんどの人が。あ、そうなん。こっちから剥いたら綺麗に、あの、この白い、知らんかった。なんていうんや、この白いやつ。これも綺麗に剥ける。初耳やね。動画で言ってないかな。俺知らん。あ、前回と味が全然違う。うまい、やばい、うまい。一緒に頑張ってほしいね。いや、マジで本当よ。何時からな？放送はちなみに？放送はあのユニバースっていう、うん、大学リーグとかやりよる、たまーにあれで普通に放送されるらしい系だけど、意見書はそのユニバースで見てもらえればなって思いますね。11時から、10月29日の11時から会ってます。うおー、よっさん身体能力マジエグかったけど。ヨスさんもね、東亜ですから、うん、でもやっぱ、今こうやって見たらうまいよね、普通に。うまい、普通にうまかったもん、なんかそのイメージは、うん、高校選抜やろ。そうよ、そりゃうまいですよ。だけどなんか、どっちかというとその、正統派といえばさ、あの、関田さんとかさ、まあ、この大丈夫か、山口翔平さんみたいな感じじゃん、安定して、うん、いや、広瀬さんはどっちかというと身体能力でブロックエグいもんね。そう、ブロックとか攻撃型のタイプって言われてるけど、やっぱ全然トスもうまいの。うまい、うえー、まあ俺じゃないけどね。あら、ピンスさんとやられた。ピンスさんじゃない、エノモト。あ、エノか。エノさん下手しとったんや。うん、全然知らんやったし。いやー、ほんとに、うわー、ダブルクイック懐かしいな。まさか一部に上がるとか思ってなかったね、入学した当初は。うん、だって入学した当初一部の、あ、二部の6位とかで、うん、で練習とかもうまともにせんの、みんなみんなもう普通に試合の前の日も全然練習込んで、うん、あの試合当日とかもう二日酔いでみんな来るみたいな感じが結構当たり前だったよ。で、おやばって思えて、まあ、大学生こんなもんなんかなって思ったけど、だから2年、まあ、ちゃんとやってなかったっけ、うん、2年生になったタイミングでこのキャプテンの石井さんと広瀬さんとかが、あの、まあメンツは結構えぐい人たちおるけんさ、うん、なんかちゃんとやろうってなって、うん、なんかこうチーム改革をめっちゃしてくれて、それでなんか練習を、まあ、まともにするようになったよ、うん、そしたら春であの2部の2になって入れ替え戦行ったよ、うん、で選手とやったよ、うん、で選手健也さんおるやん。健也さん、あの春リーグの途中からあの教育実習に取ったけどおらんかったよ。でも入れ替え戦帰ってきてすごいや、帰ってくんなよ、そうそう帰ってくんなよってなるけど、でもフルセット俺は負けて、あ、そうなんや、選手にね。で上がれんで
で秋頑張ろうってなって秋もまた2位で上がって法政とやってフルセットの生活みたいな。1位で終わった。1位2部の中院、中院は上がれたの。中院も国士とフルセットやって上がった。で中院も日大も俺らいい勝負やったよ。だからどっちが1位でもおかしくなくて、だから中院が全勝で2部の、うん、で俺らが中院にフルセットでリーグ戦負け取ったけど2位上がりやったみたいな感じだった。うまい。今もこれ半数ない。あらしいね。いやーだっけマジで勝ってほしいな。死に物狂いで。マジで。おい、コーリ。コーリね、調子悪かったよね、この時。あ、そうだ。うん。結構調子悪かったイメージある。今なんなん？お、めっちゃ追いつかれとうやん。19、18。今の日大の監督違うんやけど、今この日大の監督がおるやん。日大の監督が日大やったん、学生時代。この人が大学3年生ぐらいの時に一部に上がったんや、うんうん、でそのあの人がおらんくなってから、まあ、2部ずっと38年間ぐらい2部を死守しとったんやけど、そっからまたあの人が監督になって上がるっていう成績だけ聞いたらあの人めっちゃ名称やる。すごいね、うん、お前成績だけ聞いたら名称でいいやん。いや名称名称名称普通に名称やる。俺だってケニア代表の監督とかもやっとるやん。すげえ出てくるけど、ほら、うまい。いやいや、なんかえげつねみかん出てきたやん。何それ。こうさ、そう、すごっ。お尻みたいな。えぐくらい、えぐくらい、これ見た。いや、みかんの奇跡やね。割れるかと思ったら、どっちかえ、すごいね。おう。やばい。やっぱ、みかん実況しようだけあるの、俺ら。本当に。さあ、もうここ終盤よ。結構大事。あ、過ぎたじゃない。あ、過ぎたね。過ぎたのサブ。過ぎたのサブ。ブロック？いや、サブサブサブ。サブ？うおー、過ぎた。いいサブ、次で毎回こうやって。あー、レシーブは？無事になったか。うん、レシーブに過ぎたは期待しちゃいけん。過ぎたにレシーブは期待しちゃいけん。過ぎたでもね、ピザで入ってきて毎回結構いいサブ打つね。なんか形いきそうやもんね。うん、結構サービスエースも取り入れてん。強心臓や。うん。さあ、今同点か1点リードぐらい。うん、こい。ほら、めっちゃ上げてくると、こうやって。おーおーおー。長谷川さん的には今クイック打ってほしかったよね、はい、そう、こういう面白いバレーをね長谷川さんしてくるんよ。今の反応早い見るやったら届き込んだ、ね、でもこの左利きの人もさ、うまいけどね。これ4番の人か。4番のその人。あ、でもあれか、左やけちょっときついね。そうそうそう、今の人打ちづらかったんじゃない。右やったら打てたかもしれない。お、コーリーサブ石井さんにあげるんじゃないかな。コーリーにあげる。石井さんやね。うおい、石井さんマジやばいけん。この時の日大めっちゃ時間差使うね。うん、22対19。チェイドするね。そう、ちっちゃいけんさ、うん、で、枚数も多くないけど、で、しかも俺もあれやけさ、結構時間差回ってから打ったりしよったね。前の台だってあんま使ってなかったやん、時間差。うん、そうやね、うん、まあ言うて、小田子が枚数に回るぐらいじゃない。うん、だけこの時はほぼバックなかったよ。俺らの台は、確かにそう、結構バックもう打つようにしとったけ、こう立体バレーじゃないけどちょっとした、ね、そうすると回らんくなるもんね。そうそうそう、だけあんまり回らんかったけど、この時はだけ石井さんとかは前衛でしか打たんけ、バック打たんかったけ、うん、氷がたまにバックシャー打つぐらいで、うん、だけパイプもほぼなかった。なるほどね。だけそうそうそう、やっぱそう考えるとやっぱバレーのレベルって今相当上がったよね。立体バレーになったもんね、圧倒的に、うん、だけこの当時やけ上がれたみたいなとこあるやろね。今こんなバレーしようとこ少ないもんね、うん、そもそも ちっちゃかったらでもバック打つのきついもんね、うん、おお、氷いいね。そもそもだってその関東一部でオポがおらんっていうのが珍しいけん。そうだね。その俺がオポじゃないでさ、ライトやけんさ、うんうん、レシーブ型のスーパーエースっていうあれじゃないもんね。そうそうそう、それがなんかそもそも珍しい。うまいんだね。確かに
うお、あれあげたのすごくない？レシーブ。おお、あのこう振ってきたやつ。多分左利きやけど分かってない。あれやってるって。この時緊張したな。でも調子は良かったな俺は。もう終わるんじゃない？うん。わあ、ナイスパス。いいねキャッチ。そう変わらず。基本的にもう俺しか狙われんけんさ。キャッチするしかないね。さあ、もうほぼ終盤です。さっき22対18とか。でもまだ、あれやね。体ちっちゃいね。俺細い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 、ね。今の方が多分フィジカルとかもあるし、うん、高さもあると思うよ。今のが全然打つやろ。うん。あ、これで終わりなんじゃん。小田君は時間差で終わらせる。これ結構スパイク打ちようね。ね結構時間差打ちまくっとね。うん、はい、お疲れ様でした。これね、まあ1セット目、あの日大が勝って、まあさっき言ったように2、3負けて、4、5取り返すみたいな流れなんですけど、まあそういう感じで38年ぶりにね、あの1部に上がりました。まあこれで、まあ選手たちが見るかわかんないですけど、まあ明日、とりあえず日大はね、入れ替えさあるんで、頑張ってほしいなと思います。はい、1部に乗り込むと2部に全然違うわけね。そして、この動画は、あのまあ続きあるんですけど、うん、まあまだやるかちょっとわかんないですね。あ、続きのセットね。うん。まあ要望が多ければやるかもしれないです。まあ、結構激アツな試合なんで。でもレベル高いけ、うん、あの面白いんじゃない流したら。そうやね。温泉もうまいしね。結構有名な人もおるし。っていう感じで、まあこの動画がね、面白かったら、はい、まあ、続きも上げていきたいと思います。はい。なので、ぜひ皆さん、高評価とかね、コメントとか、親子のこのスパイクビデオっていうのは何秒何秒みたいなね、あのどんどんやってくれると嬉しいですね。まあ日大も君臨したけ、こうみんな日大の試合応援してほしいね。あ、そうやね。だけど、明日、10月29日11時からか、はい、あのユニバスでね、うん、あの、現地に行けない人は見れるんで、うん、ぜひね、時間ある人は見てから、日大の応援してくれれば嬉しいですね。うん、はい。ということで、この動画はこれで終了します。はい。せーの、デイキュー。